こんにちは、花屋龍馬シリーズご覧の皆様、速稼塾の久保でございます。ちょっと暗いんですけども、今ね、朝6時なんですね。で、電気がついてないんですよ。電気が切れちゃいました。電気が切れたままでもこうやって放送ができますんで、いつものペースでやらせていただきます。それでは花屋龍馬シリーズ、スタートですけども、今回はですね、花屋龍馬さんにいくつか問いかけをしてみたいと思います。まあ、このね、回答がどのぐらいの、まあ、質、レベル、角度でできるのかによって、また花屋龍馬さんのね、これからの進む道っていうのが大きく分かれると思います。ぜひね、動画をご覧の皆さんも一緒にお考えいただければと思います。では始めますね。まあ、花屋龍馬さんの動画の中に、退路を断つっていう言葉が聞こえましたけども、退路を断つって具体的に何をすることなんですかね。退路を断つってことは、もし今進めてる道でうまくいかなくなったら、そこでもうまさに退路がないわけですから、終わりってことになると思いますけども、そこまで逼迫したようなね、退路の断ち方っていうのは、もう私もね、なかなか聞いたことがないんで、こんな退路の断ち方をしましたってものがあったら、ぜひね、聞かせていただきたいかなと思うわけなんですよね。まあ、例えばね、いや、仕事を辞めてこれ一本でやってるんだみたいなね、これ退路を断ってるように見えますけども、別にどっかのね、お勤めの仕事を辞めても、明日アルバイト情報誌見ればわんさと就職先は出てくるわけなんですよね。だから高い時給とか有名な会社に行くってことを考えなければ、まあ、生活費は今どんな環境でも稼いでいけると思うんですよね。健康な体があれば。そうなってくると、退路を断つって一体何をすることなのかなというふうにね、ここでちょっと立ち止まって考えてみたいなと思うわけですよ。これが一つ目の課題です。それからね、これね、返信動画がなくなるかもしれませんけども、あえてね、一気にこの動画の中で問いかけていこうかと思いますけども、今ね、花屋龍馬さんは、2年間ぐらいにわたって YouTube 開設して多分ね、2年経つと思うんですよ。で、今のペースでやり始めて1年だと思うんですけども、これね、花屋龍馬さんは動画のアップロード、もしくは人前でね、こう喋る、考えるっていう能力が、確かに私はね、すごくいいものになっていくところをまざまざと毎日見せられてるんですけども、花屋龍馬さん自身はね、これは上達したのか、それともね、熟練しただけなのか、これどちらだと思いますかってことなんですよね。これね、多くの方は熟練した、要するに慣れただけのことを上達した、上手くなったっていうふうに勘違いしてしまうんですよ。まあ、ですので私自身もね、これは上達したのかな、それとも熟練しただけなのかなっていうふうに、いつも自分に問いかけることにしてます。まあ、そうすることによってね、自分の思い込みっていうのを認めるのはすごく怖いんですけども、あ、これはまだやり慣れただけだったんだなと、何のレベルも上がってないなというふうに確かめることになるんですよね。もうもちろんね、これ謙遜する必要はありません。上達した部分があったら、確かにここは上手くなった、ここは上達したんだというふうに自分自身を認めていくことも大事なんですよ。というのがね、人っていうのは自分自身の力量が最も判断しにくいんですよ。だから人に確かめたくなるんですよ。相談しちゃうんですよ。でももう一個言うとですね、人に聞かないとわからないようでは、自分のことはもっとわからなくなるんですよ。というのがですね、他の人っていうのは自分の外側しか見てないんですよ。内側は自分にしか見えないからなんですよね。自分の内側が見えない、自分の心に問いかけることができないっていうことは、自分自身が定まりにくいってことなんですよね。私は少なくともそういうふうに感じてるんで、この上達したのか熟練したのかってことは、日々自分に問いかけることにしてるんですね。これが2つ目の花屋龍馬さんへの問いかけです。じゃあ、あともう一個ぐらいいきましょうかね。本気でやるってことはね、よく言いますけども、真剣にやるっていうのはね、またちょっと一味違うポジションだと思うんですよ。このね、本気と真剣っていうのはどのような違いがあるのかなということ、そして自分は本気でやってるのか、それとも真剣にやろうとしてるのか、この辺も先ほどのね、上達と熟練ぐらい大きな違いがあると思います。これをちょっとね、自分自身に問いかけてみたいなと思うわけなんですよね。もちろん私も日々この思いをね、刃を腹に抱える思いでやってます。それこそね、房州さんじゃないですけども、野上の件じゃないですけどもね、勝負に負けたらね、負けを認めて金を払うよりも、その場で腹かっさばいて死んでやるぐらいのつもりでね、ことに当たりたいなと思ってるわけなんですよね。まあ、なかなかそうはいかないんですよ。でもその意気込みがあっても、なかなか腹がくくれてない自分に気づくことばかりでね、まだ勝負できてないなと反省するばかりでございます。そんな48歳です。じゃあ3つ
問いかけをしましたけども、あと一つはですね、そうですね、これはね必ずしもいい悪いで分けられないんですけども、私もそうですけども、花屋亮さんも YouTube を一つの主戦場に置いてますよね。これいつの間にか自分の意思を表現するところではなくて数字を追っかけてるってことになってないかなと思うんですよ。もちろん片っぽではビジネスなんで数字を追いかけないといけないところもあるんですよ。でも、あ、このシリーズの動画ちょっと数字上がるな、数が、再生数が上がるな、チャンネル登録増えるなってことで、そこに突っ込みすぎてあまり自分の意思ではない、もう視聴者さんの意思に引っ張られていくっていうところがもしかしてあるんじゃないかなと思うんですよ。でもそれも別にいいわけなんですよね。世の中が求めていることを発信する、それも放送者としての役割だと思うんですよ。でも放送者としての役割の一番根っこはですね、自分の感じていることを表現することだったはずなんですよね。いつの間にか自分の媒体が大きくなるに従って、実はですね、媒体の視聴者さんによって自分が育てられているのも、それは確かにそうなんですけども、いつの間にか自分の意思を置き去りになって、最小購買数的な視聴者さんの意思、そしてこれから潜在的に視聴者さんになるであろうという意思に引っ張られてね、数字を追っかけるだけになってないかなってことなんですよ。これはね、私もね時折かなりね、放送者として迷うところなんですよね。皆さんの欲しがってるものを探し続けて提供するべきなのか、皆さんが嘘やその場限りの突発的なね欲望、もしくは気休めを欲しがってたらそれを与えるべきなのか、それとも真実、厳しい現実があるならそれを自分のね視聴者さんが離れることを覚悟で提供していった方がいいのかというふうにね思うんですけども、この辺4点目になっちゃいましたけども、花屋亮馬さんのね今の感覚でいいんですけども、この辺がね動画の中で花山さん話せるでしょうか。ちょっと難しい課題になってると思いますけども、4つ問い合わせてみました。この4つはね、なかなか答えが出ないことでもあるかもしれません。その場合は答えが出てませんと、それでいいと思います。何でもかんでも今日の時点で全て答えを出さなきゃならないということでもないですし、今日出した答えが明日には変わっていることもありえます、ですんでね、そういう意味では発言に責任を持てというふうな動画を前回撮りましたけども、責任を取るってことは撤回して全く別のところに行くときに恥を忍んでね、申し訳ありませんでしたと、今までの方針を変更しますというのも責任の取り方だということで、ここでまとめさせていただきます。それでは4点ね、どうでしょうか、問いかけてみましたけども、これはいかがでしょうか。それでは私もね楽しみに次の動画見たいと思いますね。もしかしたら返信がもうねなくなるかもしれませんけどね、楽しみですよ。よろしくお願いします。それでは暗闇の中からお届けしました。いってらっしゃい。